I almost forgot to get the mic over there. Alright, hey everybody, Beakmix, which is Expect for War, Crime Machina. I felt like I forgot something though, but... But, I'm gonna show you guys something later though, but right now we'll play these first. Dear me! また巫女と一人に負担を押し付けてしまう。Oh, wait, it's the Oh, I see. That's a... Here, I'll skip this. And I'll play this again, because you can play these as many times as you want. ごめんなさいですわ。That's what I meant to do. どうしたの？急に。私が戦えていれば。レーベンの負担も減っていたかもしれませんのに、それに私が戦えないせいでまた巫女と一人に負担を押し付けてしまう。いろいろ情けなくて。自意識過剰。アミのせいじゃないし、大地、私たち家族でしょ。だったら支え合わなきゃ嘘じゃない。ありがとう。ところで巫女と少し雰囲気が変わりましたわね。そう。There we go. Now I won't learn from my mistake, so. ごめんね、エノア。期待に応えられなくて。こっちこそ。ごめんね。何が？選ばれし者が本物の人間になるかもしれない。そういう私の勝手な期待がレーベンを傷つけたから。そうだね、私なんて期待されるべきじゃない。クソな存在だし。違うよ、レーベンは特別な存在。どこが期待に応えられないのに。あなたが選ばれし者であることは間違いない。本物の人間になるという意味じゃなかったとしても、エデンにとってとびきり重要で大切な役割があるはず。そもそも本物の人間になれないと決まったわけじゃないよ。技術的には拒絶反応は抑えられるはずだから。本当？イークロスピーのシステムは第四人機アントロポスの設計。彼とコンタクトを取ることができれば、まず間違いなく。よかった。それとね、レーベン、あなたは私の大切な EVE。 エデンに認められなくても私にとっては愛すべき人間。人間であるあなたはそれだけで花まれな存在だから。ありがとう。でも優しいエノアこそ花丸。レーベンの方が優しくて花丸な存在だよ。私みたいな機械にもいろいろ気を配ってくれるし、機械だからかもしれないけど。エノアだからだよ。え？うん。やばいやばい。ゾウエイは今第三人機ノエインのところにいるんでしょ。中枢にいないかもしれないけど、どうする？もしもゾウエイがいなくても、中枢には他の人機に関する情報があるかもしれない。いてもいなくても見入りはあるってことね。そういうこと。うん。Okay, so I'm gonna see where the. Oh, birthday, so that's interesting. I'll play that one. Enoa の誕生日って6月7日だったんだね。誕生日じゃないよ。生日だよ。似たようなものだと思うけど。Well, it would be for the. そういえば、レーベンの誕生日を聞いていませんでしたよ。確か。10月21日ですけど、ちなみにお二人はいつなんです？私は7月18日。
私は4月5日。そしてつまり一番のお姉さんということですわ。Depends on the year, though. 3ヶ月程度で威張るなよ。Pretty all built in the same year. でも知ったところでこの世界じゃ意味なさそうですよね。毎年ちゃんとお祝いしてますわよ。この世界カレンダーあったんですか？昨日はしてないけど、今が何月何日かは計算できる。というわけで、今までは私と尊のお祝いだけだったけど、次からはレーベンとエノアの誕生日も盛大に祝いますわよ。私、盛大なのはちょっと。私のは製造日だよ。それに機械がそんな風にお祝いされるのは。諦めて素直に祝われろ。アミは記念日大好きモンスターだから。大切な家族の生誕を祝うのは当然ですもの。Alright. Oh, well, all these birthdays were mentioned though. A lot of you guys know when mine is though, but if you don't, mine's on May 14th. So, yeah, but I can't tell you the year though, because, it's... Yeah. 資料を読んで初めて知ったんですが、ケルビムの装甲って高速具だったんですね。へえ、初耳。ないとやっぱり暴走でもするのか？暴走はしない。反逆行為を抑制する目的みたい。反逆？人気に反旗を翻したケルビムがいたらしいですよ。資料の受け売りですけど。へえ、ケルビムにもいろいろあるんだな。Okay, so, and we'll test subjects. 当初のエデンには実験動物も乗っていたんだね。らしいね。らしい？登場していたというデータはあるけど、私たちに自我が芽生えるずっと前のことだし、2000年近く前の情報となると不完全なものが多いから、電脳化に関する研究で活躍したっていう話以外は詳しくはわからないの。人間の電脳化ってことは人間に近い動物じゃありませんの？かもしれない。でもレーベンはやっぱり実験動物にクジラがいたら嬉しいなとか考えてた。そこで好きな動物あげるの最古の発想じゃないですか？Huh. Alright, so that about does it for those. So now, if you guys look over here though, I got like, I've worked to get maximum level because you can only play as that character. And I meant to do that forever ago anyway. So, we will be really good if we do that though.Even so, it's still gonna be really rough, though, anyway, so because I went to the maximum. And good thing I did anyway, so let's go ahead and get a move on. Or unless. Combat support. It needs more. For fixed duration after recovery, but.Increases attack speed and more while awakened. Increases the number of times you can be willpower while awakened. Duration. Well, that's really bad because it's. Well, duration because it's really good though. That's why you need a lot of ego for it.I'll just get more so we can boosting damage, inflict the crit rate, EMP analysis capabilities, increase the amount of well, I might as well increase it because that will
That will mean I'll have to spend less time grinding. Not combat support. Oh, so we get code analysis, and it lets you... How do we know if we have any? And it gets... I guess we can... Oh, we press that for equipment. Well... If we're going to increase it, we'll probably only increase that one. Oh, I guess I... I think we'll be good to go, though. Network 接続. Eden へ伝送転移. Oh. Hopefully we'll get Levin back after this one, though. I don't know. 妙な感じ. どういたしましたの? 周辺のケルビムの数が少ない. それに広域へ緊急信号が発信されてる。緊急信号。第七神器造影が地派閥に向けて発信してるもの。音声化して再生するから少し待って。レーベン、休んでなくて大丈夫。少し落ち着いたのでご心配をおかけしました。無理は厳禁ですわよ。ありがとうございます。再生準備が整った。世の配下、世の芸術品たちに告げる。アダムの子が襲来した。美しく防衛と迎撃を行え。アダムの子って第四神器アントロポスのことですわよね。そういえばハイムが言ってましたね。第四神器アントロポスが第三神器ノエインに攻撃したって。ん?でもここって第七神器造影の領域じゃん。攻撃対象がこっちに変わったんだと思う。緊急信号の発信情報を分析するに領域内に造影がいる。派閥全体で防衛に注力している様子。第四神器アントロポスは敵対勢力じゃないんだよね。彼らを待ってから造影のところに行く。うん、今はチャンス。この混乱に乗じて中枢まで進もう。了解。 Okay, so 行ってらっしゃい、ミコト。行ってらっしゃいですわ。行ってらっしゃい。みんな行ってきます。あ、なんか誠さん、やっぱり爽やかになりましたよね。セキュリティシステムの稼働を確認。注意して。 I could barely move。 What other button have I pressed so they... Oh wait, I should have pressed the right trigger though. トリニティの子たちがいませんわね。確かに気になるね。
造営の親衛隊なら控えてそうなのに。There you go. 誰かと思えば贋作たちか。誰？あれが第七神器造営。美こそ思考、そしてよこそが美。あがめ、解くと刻め。第七神器たる世の意向を。登場の仕方といい、セリフといい、かっこつけすぎじゃない？黙れ。 EVE？ 要は孫うことなき人気だ。でもその体美麗であろう。世が擬態技術の粋を集めて生み出した傑作だ。第七人気造営、久しぶり。第八人気エノは直接会話するのは500年ぶりくらいか。アダムの子、第一人気のロスト、EVE。 思えばバグやトラブルに耐えない年月だったな。 EVE はバグでもトラブルでもない、人間の心、尊い存在。あなたのところにもいるはずだけど。トリニティか。キャッツらは美しい。そしてウイ、今もアダムの子迎撃に励んでくれている。ゆえに EVE そのものが醜いとは思わん。有用に扱う術もあるだろう。だが EVE 計画、それ自体はバグだ。ゾエ、唯物論に傾倒しすぎておかしくなったね。EVE 計画は第一人気のロスト以降、エデンで最重要の計画として施行されたことを忘れたの。 EVE のみんなこそエデン初の本物の人間になるべき存在。エデン初の本物の人間。エノは、お前まさかアダムの子のことを忘れたのか。アントロポスから何も聞かされずに EVE 計画に関わっていたのか。アダムの子はアントロポスのことでしょ。何が言いたいの？とぼけているわけではないようだが、これだけでは証拠として弱い。エノはお前の本体を世に預けてくれぬか。記録を調べて確かめたいことがある。一度殺されかけた相手にわざわざ心臓を握らせる存在がいる。しかしとなれば力ずくで得るしかないか。そこの腐った EVE、貴様がレーベンか？腐った？カメラ故障してるんじゃないの？それに私はミコト、レーベンはそっち。ミコト？貴様が？何？拒絶反応か。となると選ばれし者がアダムの子ではなかったのだな。ミコトよ、貴様を倒せば他に戦力となる EVE はいないのか？だったら何？貴様を倒せばエノワは現実世界に手も足も出せなくなるということ。そして倒した貴様のデータを分析さえすれば、第八人気エノワ、世の愛しい妹の本体を見つけ出せるということだ。攻め込まれてるのは自分だって忘れてない？散々私たちを追い回してくれた恨み、今日こそ晴らさせてもらうから。人気を、いや、よう舐めるなよ。 Alright, here we go. とっと刻め、世の美、世の妹。 Oh, level 50 is the maximum.死ぬ気や。だが乗る。落ちろ。
I had to use this one though. Wait, it hit me? Okay. からは気ぐらいを感じ、汚染された EVE だというのは悪くない。だが、まだ足りない。うるさい。足りてないのはあなたの言葉の方だから。ラナの美しさは絶対だ。Dear me. Okay. If I didn't grind, it would have been more trouble. Okay. Alright.You know what? I'll use Awaken though. There! I killed it before I got a chance. Before I got a chance.Oof. Alright, so... EXP. Oof. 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 Oof.ああ、認めるしかないな。だが、しかし、アダムの子も防衛線を抜けたようだ。トリニティ前期で退避させていたのだが、もうすぐこの領域へたどり着くだろう。そう、私たちにとっては吉報だね。強報だ、エノア。その EVE を連れてすぐに逃げろ。アダムの子の狙いはEVE の人格データだ。おかしなことを言わないで。アントロポスから逃げる必要なんて
ない。彼は EVE 計画の透明者、第三人機の委員に従って暴走したあなたたちとは違う。やはり本気で知らないようだな。本当はお前のデータを検査し、まともかどうかを確認してから信用すべきなのだが、時間がない今仕方ない。受け取るがよい、真実を。All right. There we are. Okay. これは読み込んだのなら理解できるだろう。ありえない。真実から目を背けるな。でもこれが真実なら、私は、私たちは狂ってしまっている。来たか。Wait.待ちわびたよ。嘘。ユリ。ユリ。I don't know, but it said Lily though for a reason. やっと会えたね。お姉ちゃん。夜。What the heck? 誰だよ、それ。愛してる。私だけの、リリーだけのお姉ちゃん。もうすぐ、完璧にしてあげるからね。ミコト。ユリ。うっそ。ユリ、リン、ヨル、誰だよそれ。誰だよお前ら。きっしょ。だってあなたの顔、ユリと同じ。なんでミコトさんを殺したの？はあ？生身の体じゃないんだから、首を取ったくらいで死ぬわけないじゃん。これはお姉ちゃんの大切な器。頭部は、人格データは傷一つつけてないよ。お姉ちゃんの器？何を言ってるの？そもそもどうしてあなたが第四人機に？リリーは第四人機なんかじゃないから。どういうこと？リリー、いちいち説明するの嫌い。レーベン、彼女は第四人機アントロポスじゃない。じゃあ何なの？それは本物の人間だ。第四人機アントロポスの開発者アダム、その実子リリーという少女の人格データを持ったな。本物の人間？500年前に施行されたリリー計画の成功体、エデンに唯一本物の人間と認められた存在。そして反対する第一人機をロストさせ、 EVE 計画を強制施行した張本人。理解が追いつかない。ユリは私の妹で、私は彼女のために本物の人間になろうと。そう、それが EVE 計画だ。第四人機アントロポスは、少女イブに似た特性こそを人間性と定義した。 EVE 計画はイブ計画、 E クロス P はイブポイント。イブに似た人格データにイブの因子を集めさせ、イブそのものに作り変えていく。それが EVE 計画。リリーの姉をよみがえりさせる、それだけのためのもの。吐き気を催す醜悪だ。面倒な説明代わりにありがとう、クソスクラップ。なら私は
ユリは企画不適合品、失敗作、ゴミ、絞りかす、バグ、妄想、虚構、劣化コピー、偽物で無価値、そんなところじゃない？ごっそー！ほんと、揃いも揃って、無様なのばっかだよね。おかしかった。ね。アントロポスの攻撃も始まったみたいだね。防衛線は私がめちゃくちゃにしちゃったし、一派全員壊滅してここも崩れちゃうかもね。世の作品たちを甘く見るな。どうなるか見ものだね。ま、用事は済んだし、私はもう帰るんだけどね。バイバイ。待ちなさい。首を返しなさい。Yada. So we have no playable characters anymore. 大切な家族ですの。本当にかけがえのない。無理だよ。拒絶反応が出てない使えそうな EVE はもうこれだけ。E クロス P を詰め込んでリリーのお姉ちゃんにするんだから。殺す。You won't be able to do that either. 体すらないスッカスカのクソザコの分際で、どうやって私を殺すの？はあ、バカらしい。Yeah. I mean, it's not playable. 返して、首、私の家族。Well, you won't be able to do anything. You're not playable. Oh, yeah. We have to mute this.Oh, what the? That's an opening. Is that an ending? It should be good. Mama にもパパにもお人形さんのようだと褒められた。Move the mouse out of the way. 笑いかけられるのが嬉しくて、抱きしめられることが温かくて、愛されていることが自慢だった。でも、私がパパの子供じゃないと分かって。すべてが変わった。裏切ったな、と。私とママの心が壊れるまで
パパは罵った。私とママの体が壊れるまで、パパは殴った。私のせいじゃないのに、私が裏切ったわけじゃないのに。勝手に愛して、勝手に嫌われて、勝手に捨てられて。なるほど。確かに私はお人形さんでしかなかったんだ。そう気がついて、少し笑って、たくさん泣いた。Wait. Is that? Are. ここは。おはようございます。うまくいったようですね。ここはどこですの？私、擬態で動けてる。あなたの拒絶反応の元凶は E クロス P ことイブポイント。それを別印し。EXP に変える変換機能を組み込んだのです。だから擬態を使用してもレベルアップをしても大丈夫。意味がすることもなければ拒絶反応も出ません。誰？はじめまして。当機は第三人機ノエイン。エデンの代理統括をしている機械です。第八人機エノアを呼んできます。安静に待っていてください。箱庭、特殊小型記憶媒体。箱庭、10の48乗バイトの容量を持つロストテクノロジー。まさかこんなものが実在し、第8人機と皆さんの根城になっていたとは。いくらエデンのデータベースを探しても見つけられないわけです。情報演算ネットに隠したはず。どうしてこんなところにあるんですの？第八人機エノアが場所を教えてくれたからですよ。アミ、よかった。大丈夫。辛かったら言って、無理だけはしないで。ありがとう。大丈夫ですわ。それよりどういう状況ですの？ミコトとレーベンは？まあ、ミコト。アミはどこまで覚えてる？リンが、リリーって女の子が現れて、ミコトの首を奪って、それから記憶が不確かですわ。無理ない。あの時のアミはとっても悲しんで怒ってボロボロだったから。なら、せっかくなので現状エデンで起こっている問題を順序立てて整理しながらお伝えしましょうか、うん、きっといろいろと混乱しているでしょうから。すべての元凶は第四人機アントロポスが狂ったこと。開発者であるアダムの仕込んだプログラムが原因でした。アントロポスの領分は人間性定義。狂ったアントロポスはそれに不正を行いました。アダムの子リリーの特徴だけを人間性として定義し、優先的に彼女が人として生み出されるように。それがリリー計画であり、完成した人格データこそがあなたたちを襲撃したリリーです。リリーはエデンで最初の本物の人間になりました。彼女が望んだことは最愛の姉イブの再生。結果指導したのが EVE 計画であり、生み出されたのがあなたたちです。この頃アントロポスが狂っていたことやリリー計画の不正に第一人機プロパトールが気づきました。プロパトールは狂ったアントロポスの判断を不安視し、
リリーが本物の人間である正当性を疑い始めました。しかしプロパトールは行動を起こす前にリリーに襲撃されて突如ロストしてしまいます。繰り上がりで代理統括人機となった陶器は事実を知り、リリーとアントロポスを不正ゆえに処分することにしました。そして信用できる一部の人機、第五人機レティア、第六人機ロゴス、第七人機ゾーエに事実を打ち明けて共に対処することにしました。どうしてエクレシアやエノアは含まれなかったんですの？エクレシアは第一人機プロパトールのロスト後神出鬼没になり、コンタクトが取れなくなりました。そしてエノアはすでにリリーやアントロポスに確保され、 EVE 計画に従事をしていました。リリーに近しい存在だと踏んでいましたので、接触自体がリスクと考えコンタクトを取りませんでした。実際はリリーの存在もアントロポスの真相も知らされずにEVE 計画を遂行させられていたようですけど、アミが目覚める前にノエインが私のデータを調査した。どうやら過去の私はリリー計画の時に一度深刻なエラーを起こして壊れかけたみたい。理由はわからないけど、それ以来アントロポスは私の記録からリリー計画のことを削除して、リリーのことや EVE 計画の真相も伏せて何も知らない私を利用していたらしい。ともあれ当時は EVE 計画の要である第八人機エノアを危険視して陶器らは襲撃を行いました。リリーやアントロポスに味方する人間もどきのアダムの子が増えても困りますし、リリーに対抗するには人間性のある存在が必要です。故に戦力として EVE を露獲する必要がありました。もしかしてそれがトリニティですの？そういうことだったみたい。This game really needs a save point, so but they don't really. 陶器らが襲撃した後のことはご存知の通りです。あなた方は逃亡を成功させて行方不明になり、突如姿を現したかと思えば、選ばれし者はレーベンを発見して味方に加え、陶器らと敵対、第五人機レティアと第六人機ロゴスを撃破し、第七人機ゾーエにも深刻なダメージを与えました。一方でリリーらは皆さんの行動を伺いつつ、ゾーエ襲撃のタイミングに合わせて行動を開始、結果 EVE への適正値が高く拒絶反応の出ていなかったミコトさんが狙われて露獲されました。貴重な EVE なので彼女の手元で E クロス P を与え育て、完全なイブへと成長をさせたかったのでしょう。そもそもリリーはどうして私たちがあの場に現れるって知っていましたの？推測ですが、E クロス P のシステムが怪しいと踏んでいます。システムを介して皆さんの情報を得ていたのでしょう。 E クロス P のシステムはアントロポスが開発したシステムだから。E クロス P 変換器には外部接続を制限する機能もあります。だから以降はリリーらに監視される心配はありません。 E クロス P 変換器のことは感謝していますわ。でもどうして私にそんな施しを？第七人機ゾーエから進言があり、それを受け入れた結果です。エノアはリリーに毒されておらずまともであり、EVE たちは貴重な戦力ゆえに処分するべきではないと。なるほどですわ。あれからリリーの襲撃からどのくらい時間が経ちましたの？約260万秒、つまりは1ヶ月くらい。1ヶ月も？ミコトは無事ですの？ミコトさんは無事ですよ。リリーの手で丁重に保管されているはずです。リリーの？1ヶ月もあったのに取り戻せていませんの？状況が芳しくないのです。ミコトさんだけでなく、トリニティたちもリリーに露獲され、こちらには EVE の戦力がいませんでした。本物の人間であるリリーは
機械にとっての天敵ですし、そもそも第六神器ロゴスをはじめ自陣戦力が消耗しています。だから貴重な戦力になり得るあなたを調整し、しっかりと使い物になるのを待っていたんですよ。この1ヶ月で巫女のイブカは大丈夫ですの？今でも巫女は私の知る巫女でいますの？彼女がイブとして目覚めることはありません。絶対にリリーがイークロスピンをいくらつぎ込んでも、ね、その自信と理由の根拠は何ですか？機密事項です。でも絶対なので安心してください。嘘だったら許しませんわ。レーベンはどこですの？彼女の人格データは陶器の管理するデータベースの中にいます。拒絶反応が出ていましたから、あなた同様E クロス P 変換器を組み込んでいるところです。それと調査したいこともありますし。選ばれし者のこと？ご明察。第一人気プロパトールが選んだ彼女がどういう存在なのかを知らねばなりません。レーベンに危険はありませんのよね？ご安心ください。そう、でも私の家族に何かあったら許しませんわ。承知しています。状況は理解できましたわ。最後に一つ質問じゃなくてお願いをしても構いませんこと？ことと次第によりますが、何でしょうか？私にリリーを倒す機会をちょうだい。一秒でも早く巫女を取り返したいのですわ。ええ、まさしく。もちろんですよ。そのためにあなたたちを破棄しなかったのですから。第四神器アントロポスの不正で生まれたリリーはバグのようなもの。存在を容認することはできません。そのためにまずは第四神器を破壊し、あれが保管する情報を得ていただく必要があります。 There's no way to split this either。リリーの居場所がわからないのですよ。第四神器アントロポスだけが唯一彼女の行方を知っている可能性があります。 I'm not gonna have time。 リリーを不正に生み出した諸悪の根源ですからね。順序があるってことですわね。はい、リリーを壊す部隊はいずれ必ず用意させていただきますから。必ずですわよ。約束しましょう。それではこの先のことは第八神器に任せます。今までのように破壊と混乱をもたらしてください。あくまでもこれからは相手を選んでいただきますが。分かってる。ちゃんと存在価値を示してください。でないと失格になりますからね。なんだか寂しくなりましたわね。ごめんなさい。どうしてエノアが謝りますの？私が EVE 計画の真相をきちんと理解していれば、エデンを混乱させることも巫女を奪われることもなかったかもしれないから。誰も教えてくれなかったんだから仕方ありませんわよ。エノアのせいじゃありませんわ。それよりエノア、一つ気になっていることがありますの。不正行為で生まれたリリーが存在しちゃいけないのなら、リリーの指示で生み出された私たちも本来存在を許されないんじゃありませんこと？リリーを倒したら次は私たちが処分対象になるんじゃありませんの？そうはならない。させない。でも第三神器ノエインはきっとそういう風に考えるタイプですわ。かもしれない。だけど私は、もし私たちも不正な存在だとしたら、エノアは後悔しますの？作ってしまったこと。そんなことはない。みんなは私の自慢だもん。ごめんなさい。意地の悪い質問でしたわね。
うん、私こそごめんなさい。みんなを複雑な状況に巻き込んでしまって。謝らないで。エノアが気に病むことじゃありませんわ。まずは巫女を救ってみんなで生き延びますわよ。Yeah, I would think so because Mikoto's dead and Lebin still can't fight though, I would think. Oh, must have been opening the...Okay, thank you. Finally, I can finally flip and save! Because I won't be able to save otherwise. But anyway, hope you guys enjoyed the video. Don't forget to leave a like. Don't forget to subscribe for videos. Don't forget to ring the bell so you get notified whenever I upload. As always, I'll see you guys later. Bye, you guys. Take care.